リビングで大型テレビにパソコンをつないで楽しめる。半径約10メートルの範囲で使用できるワイヤレスキーボードをご紹介します。ノートパソコンで採用されているタッチパッドを備えており、ポインタ操作も膝の上で可能です。メールソフトやブラウザを一発で起動できたり、ボリュームやチャンネル、再生などの操作も可能なマルチメディアキーを装備しています。